どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、アクアリウムをやっていて後悔したことはありますか？アクアリウムをやっていること自体を後悔することはあまりないと思うんですが、その中で失敗してずっと後悔していることなどが少なからずあるのではないでしょうか。自分は山ほどあります。最近は買った水草を水上栽培でストックする、いわゆる自給自足を目指して動画にしていないところで日々頑張っているんですが、現在進行形で何十個もの水草をダメにしていることに後悔しています。そんな感じで上げ出したらキリがないんですが、その中でも自分が一番後悔していることがあるんです。というわけで今回はそんなアクアリウムをしていて一番後悔していることに関して自分の体験をもとにお話ししていきたいと思います。それでは早速自分がアクアリウム人生で一番後悔していることをお伝えします。それはスネールを水槽内に入れてしまったことです。スネールというのは明確な定義はないと思うんですが、基本的に自分が意図して導入した苔取り生態の貝類以外の意図せず混入してきた貝類のことを指します。メジャーなもので言うと、サカマキガイ、ヒラマキガイ、カワコザラガイなどがいます。基本的にこのスネールと呼ばれる貝たちは深い害虫的な立ち位置であり、実際に水槽内で悪さをすることはあまりありません。デメリットとして水草の食害などが挙げられるかと思いますが、大きさは一般的な苔取り貝よりも小さいのでそこまでではないです。逆に餌の残りや苔を食べてくれるため、そういった意味では有益と認識している人も数多くいます。正直タダで勝手に入ってきて餌もやらずに繁殖してくれるため、水槽内で増えない苔取り貝よりも優秀ですらあると言えるのではないでしょうか。中には積極的に入れることを推奨する方もいるので、考え方は人それぞれだと思います。しかしそんな前提を踏まえてなお、自分が言いたいのは、水槽内に混入してめちゃくちゃ後悔したということです。ちなみにこれは全ての人に当てはまるわけではありません。これから順序立てて、なぜスネールは入れない方がいいのかをお話ししていきます。ちなみにお話しする前にお伝えしておきますが、スネールを好んで入れている人を批判する意図は全くありません。条件によっては入れた方がいいこともあるので、理解した上で導入する分には全く問題ないです。ただ何も知らずに混入して後悔してほしくないだけです。今からお話しすることを踏まえて、皆さんがスネールに対してどう思うのか考えていただければ幸いです。それではお話ししていくんですが、まず最初にどうやってスネールが水槽の中に入ってくるかというところを解説していきます。スネールは生体を購入したショップの飼育水であったり水草に紛れて入ってきます。基本的に生体購入の場合は目視でわかることが多いので、そのまま一緒に入れることは少ないと思うんですが、多くは水草についてきます。水草についていても目視でわかりそうなものですが、卵が付着していることが大半なので、それを完全に見つけることは不可能です。そんな感じで何かを水槽内に入れようとすると、必ずと言っていいほどスネール混入の危険性があります。次にお伝えしていくのは、スネールがいることによって起こることです。まず、スネールは苔を食べてくれます。茶苔などの簡単に対処できる苔が基本で、水草の葉についているものも食べます。大きさが小さくいろんな隙間に入り込めるので、ヤマトヌマエビなどの苔取り生態では届かないところも掃除してくれるかもしれません。超小型水槽などでレイアウト水槽を楽しむ場合などには重宝をしている方が多い印象があります。そういった環境では南沼エビや苔取り貝でも大きく感じてしまうので、スネールくらいのサイズ感が適しているんだと思います。しかし糸状の苔などは通常の貝類同様食べないので注意が必要です。次にスネールがいると大量に糞が出ます。
これは何かしらのものを食べているから出てるわけですが、その量が尋常じゃありません。総じてスネールは生命力や繁殖力が高いので、その分貪欲に食べ物を貪るのではないかと思います。これはスネールの数に応じて多くなり、経験上ホコリが溜まったような堆積物に変わることもあります。ちなみにそれだけ何かを食べているということは、苔もしっかり食べてくれるのかと思うかもしれませんが、そんなことはありません。検証したわけではないので確実ではないですが、体感的には苔取りとして導入する生態よりも苔駆除能力は低いです。スネールがいたおかげで目視でわかるほど苔が抑制された記憶は一切ありません。次にスネールは大量繁殖します。これでもかというくらい繁殖するので、苦手な人は本当にきついです。特に夜間に活発に動くため、水槽のライトが点灯した直後は水槽壁面にびっしりとスネールがついています。入り組んだレイアウト水槽内で1匹見つけたら、部屋に出るゴキブリと同じように100匹いると言っても過言ではないかもしれません。次にスネールは他の水槽へ伝播します。スネールは先ほどお話しした通り、水草に紛れて混入したり、水替えの際に使用する掃除器具を使い回すことであっという間に他の水槽に入ってきます。水草に関してはその水槽の水草を使い回さなければいいんですが、水替えの際は毎回しっかり目視で使用した器具にスネールがついていないか、違いがいないかを確認するか、水槽一つごとに掃除器具を分けるかしかありません。気をつけていけば一つの水槽に発生しても他の水槽に移ることは防げますが、スネールが発生している水槽がある以上、常に電波の危険性にさらされます。そんな感じでスネールがいることによって起こることはざっくりこんな感じです。というわけで、先ほどのお話をお伝えした上でスネールを導入するメリットがある人を解説します。1つ目は超小型水槽の苔取りに使用したいと思っている人。2つ目はスネールに対して嫌悪感がない人。3つ目はスネールを生き餌として使用する人。4つ目は苔取り生態にお金を使いたくない人です。この4つをクリアしていればスネールの混入は全く怖くなく、むしろメリットしかありません。積極的に導入してストレスなくアクアリウムを楽しめます。ただし生き餌としてのスネールは食べる生態の種類によって適しているものと適していないものがあるので注意が必要です。それでは最後にスネールが水槽内に発生して後悔する理由をお話ししていきます。スネールが水槽内にいて一番嫌なことは大量に繁殖すること。これにつきます。これさえなければ全ての問題は問題になりません。そもそも指数関数的に増え続けなければ黙認できるレベルですし、小さいからそんなに景観を損ねることはないです。ただ飼育者側でそれを制御できないことが問題なんです。環境によってはある程度のところで繁殖が止まる可能性もありますが、そもそもコントロールできないことがダメ。最初は気にならなかったとしても、大量繁殖してから集合体恐怖症の人がゾゾッとするまで増え続けることもありますし、そうなっては手遅れです。一度気になると自分の認識を改めて大量のスネールを許容していくか、徹底的に駆逐するかの二択を迫られます。たまにスネール駆除生態を導入して事なきを得る方もいらっしゃいますが、完全に駆逐することは難しいです。スネール駆除生態を入れている間は見かけなくなりますが、低床内に潜ったりフィルターの中に潜んでいるため、駆除生態がいなくなった途端にまた出てきます。完全に駆除するなら薬剤は必須レベルになっており、水槽のリセットですら信用できません。なぜなら生態を避難させる際に誤って卵が入った飼育水がリセット後の水槽に混入したりするからです。完全に駆逐したか判断するには数ヶ月単位で様子を見る必要があります。
ではなぜそんなにしぶとく生き残り繁殖するのかというと、スネールは雌雄同体である種類が多いからです。生体のようにペアを作る必要がなく、2匹いれば簡単にその数を増やします。じゃあ1匹だけなら大丈夫なのかと言われればそうではありません。一度他の個体と接触している場合は何度も産卵することが可能なので、成熟した個体1匹であれば余裕でそこから増えます。ちなみに自分は1匹から何千匹という数に増えた当事者です。そんな感じで繁殖の条件が容易であることに加えて、驚異的な生命力が飼育者を苦しめます。基本的にスネールは劣悪な環境にも適応できる耐性を持っており、少量の水があり湿度が保てれば殻にこもって長い間生き延びることが可能です。これは通販で購入した水草に混入したスネールが生きていることが物語っています。水草が水中に沈んでいなくても、キッチンペーパーなどで包まれた状態で数日は余裕で生存し、極寒の冬でもお構いなしです。おまけに卵もあるので手がつけられません。水草その前にや炭酸水などスネールを混入させないためのトリートメント用品は数多くありますが、どれも決定打にはならないです。水草その前にをしたのにスネールが繁殖した人なんて星の数ほどいます。購入した水草から絶対にスネールを混入させたくない場合は、トリートメントした後に卵が帰るサイクルまで隔離しておいて、再度トリートメントを行い、スネールがいないかを確認するか、一度水上用にしてから導入するかです。ここまでしないと混入リスクを回避できない時点で、どれほどのストレスが待っているかは想像に難くありません。先ほどもお話しした通り、水槽間で伝播するため、その勢いを止めようとしなければあっという間に広がります。それこそアクア沼にどっぷりはまって複数の水槽を管理している場合はもう歯止めが効きません。すべてを一気にリセットするか薬剤を投与するしか手立てはないです。地道に手で駆除したりすることでも数は減らせますが、途方もない時間と労力を費やすことになるのでおすすめはしません。なので複数水槽管理をしている人にこそスネールの混入には気をつけてほしいです。というわけでいかがだったでしょうか。スネールに関しては肯定的に捉えている方もいるので一概に悪とは言えませんが、しっかりとデメリットを理解した上で付き合っていく必要があります。ポケ取りもしてくれて繁殖してくれるなら一石二鳥みたいな軽い気持ちで容認してしまうと後戻りができなくなります。大量繁殖して嫌悪感を抱き始めてからでは遅いので、そうなる可能性が少しでもあると思うなら安易に混入を許すことはしない方がいいです。自分も一時期スネールに悩まされ、アクアリウム自体のモチベーションがめちゃくちゃ下がったことがあり、駆逐するためにお金や時間、労力、水槽内の環境崩壊など多くの犠牲を払ってきました。それでもアクアリウムを続けているのはこうやって動画投稿をしているからというのが大きいので、普通に楽しんでいる方ならポキッと情熱が折れてしまうのではないでしょうか。そういった方が一人でも減るようにしていければいいと思います。スネール駆除の具体的な方法が知りたい方は自分の動画で駆除に奮闘しているものがあるのでそちらをご参照ください。というわけで今回はこの Twitter でインスタグラムにてお願いしました。